JAL は発達障害のあるお客様が安心・快適に楽しむことができる秋のアクセシブルツアー in 山形を10月に実施しました。発達障害のあるお客様は日常生活と大きく異なる環境に対して大きなバリアを感じられます。そこでツアーの前に空港や航空機を模した施設で環境に慣れていただく機会を設けたり、実際の飛行機に搭乗していただき、お一人お一人のバリアを把握するなど不安の解消をして臨みました。今回の目的地山形の地域の皆様のご協力もいただき、秋の山形で果物狩りなどご旅行を楽しんでいただきました。トレシャルタップです。山形また来たいですか？行きたいです。みんなと行きたいです。いろんな方とこう支えてもらってツアーを楽しむことができて、本当に参加してよかったです。JAL グループでは誰もが旅を通じてより豊かな人生を楽しめる社会の実現に向け、日々アクセシビリティを推進しています。今回は多様な障害の中でも音や光、空間など我々社員が働いていてもなかなか気づきにくいようなバリアがある発達障害のあるお客様に対して何か取り組みができないかと思い、こういったツアーを造成いたしました。ツアー造成にあたっては中央大学様やエコモ財団様など社外のさまざまな専門家の方の知見やアドバイスをいただきながら、お客様にとって安全快適で楽しんでいただけるようなツアーになるよう努めました。私どもエコモ財団は人と地球に優しい交通を目指して活動している財団でございます。私たちがアドバイスさせていただいたという点については、選択肢を増やすというところです。実際現地を見ておすすめのフリープランというのを提案させていただきました。私たち中央大学研究開発機構では、空港をはじめとする公共交通機関の分かりやすさと使いやすさに関わる研究を行っております。今回のようなツアーを行うことで多様性を包括する社会の一歩になるのではないかと考えております。発達障害と一言で表現されますが、初めてのことが苦手、強いこだわりを持つなど困りごとは人によって様々です。そのため事前の体験会などで練習をすることでその不安を取り除き、ご本人もご家族も安心して飛行機にお乗りいただけるようになるのではないかと考え、これまで社員の立場として、また子を持つ親としてさまざまな働きかけをしてきました。現場の社員の思いだけでは進まなくて何度もつまずいて、ご協力くださる方がたくさん現れて、今回のように時代の後押しも受けてこう形にすることができたというのは大変意味のある一歩になったと思っております。航空会社で働いているものとしまして、やっぱり飛行機に乗って家族で旅行に行きたいと、そういう気持ちをなんとかしたいと、そういう思いが強く募りまして、今回参加しました。発達障害のある方が諦めが希望に変わるように環境整備をしていきたいと思っております。旅行に行きたいと思った時にどんな方にとっても選択肢がある、そういった航空会社に今後もしていきたいと思います。